皆さんこんにちは。電気回路学にも、もう今日で5回目になりますよね。で、先週から、第6章、まあ、教科書人の必ずしも章の順番通りじゃないんですけど、前にお示ししたスケジュールに従って今予定通り進んでおりまして、先週から第6章に入ったことになりますね。で、まあ第2章では微分方程式を使って、加藤現象の RC とか RL とか RLC とかっていうのを第2章では、まあ、2回にわたって解きましたけども、まあ、先週から同じ問題、同じ RL とか RC、まあ、先週は RL と RC をラプラス変換を使って解いたわけですよね。で、今回はですね、その RLC と第2回で、微分方程式をまともに解いてやったら大変だったという RLC3 つある場合を、まあ、ラプラス変換を使ってどう解くかという、まあもちろん簡単になるというのが期待されていると思いますけども、それをやったいと思いますね。で、教科書で言うとですね、皆さんこの教科書はお持ちですよね。木安さんと斉藤先生が書いた、木安先生と斉藤先生が書かれたのの129ページの 6.3 節のところから今日でもう 6章終わっちゃいますので、少し演習問題、例題とか演習、教科書にある例題とか演習問題を解いていきたいと思います。よろしいですね。で、まあ後でちょっと言いますけど、皆さんこの章末にですね、2章とか6章の章末に演習問題がありますので、それをちょっと解いて、去年も、まあ、これまでも、提出してもらってます。まあ授業点という形でですね、今年はちょっとどうなるか分かりませんので、定期試験がどうなるか分かりませんので、授業点のとかこの出席点、まあ出席はこの、ビデオを見てこう視聴していただいているコメントですけども、それのウエイトが大きくなるとかもしれませんので、定期試験ができればもちろんできるようになれば、実施することになると思います。全クラス共通でですね、同じ問題を作成してやることになりますけども、ただそれは何とも現時点では分かりません。一応緊急事態宣言が解除されましたけども、まあこの先どうなるかって、まだBCP、 大学の BCP がですねレベル今3になったところですので、この先どうなる、レベル2になったとしてもですね、まあ皆さんまだ自宅待機は変わりませんので、ちょっとどうなるか予断を許さないんですけども、まあ、とにかくそういうことですね。後でちょっとアナウンスしますけども、演習問題をしっかり解いてもらって、でレポートとして後ほど提出してもらいたいと思います。で、まあ、今日いくつか例を示してやりたいと思いますので、でですね、まあ、教科書の、129ページから 6.3 節からいきますけども、まず RLC 直列回路ですね、加藤現象の時にも解きましたけど、 R と L と C と3つの素子が直列につながっている RLC 直列回路、これ微分方程式で解くのは結構大変でしたよね。で、まあ、この図に示す RLC 回路、直列回路において、まあ、ここの電圧はちょっと任意の電圧っていう形で ET というふうに与えていますけども、これで冷振したときに、まあ、回路に流れる電流を IT としますと、これに対する平路方程式は、まあ、こういうふうに立てられると。まあ、これはいいですよね。で、この式をラプラス変換しますと、まあ、この初期値も、電流の初期値も含めて、もともと回路には I0 という電流が流れてて、このコンデンサーキャパシタには Q0 という、まあ、この方向にですね、向きも大事ですからね、この方向に電流が流れて、でこの向きに Q0 という電荷が蓄えられていたとすると、この式をラプラス変換するとこうなりますと。まあ、これはいいですね。てか間違いないようにしてくださいね。このプラス、特にこのここがプラスだったかマイナスだったか、ここの向きを間違えるとですね、
これを正しく覚えてないと、もう全然答えは違ってきますので、先週ものスライドの最後に確認したと思いますけども、あれをちゃんと頭に入れておいてくださいね。そこで、まあ、それは覚えるしかない、覚えてもらうと、こういうケースがここがプラス、こういうケースがマイナスだというふうに覚えてもらうしかないと思います。そこで、まあ、この、まあ、ここであの IT のラプラス変換を IS と置いてるんですね。これで示した方がいいかな。この電流のラプラス変換、時間関数のこれが表関数、裏関数が IS と、 E に対してはこういうふうに、まあ、大文字にし、記号を大文字にしたということですね。そこでこれを電流を求めたいんで、この IS イコールという形で解くわけですね。まあ、これは高校生でも中学生でも できるかもしれない。で、ここでですね、まあ、初期条件を0と、この I0 も Q0 も0であったら、こういう式になりますね。つまり、I はこの E をこれで、で、これっていうのは Z、インピダンスのことですね。電圧をインピダンスで割ったら電流なんで、この RLC 直列回路の、まあ、定常状態でのインピダンスそのものですよね。だからこういうふうに初期条件を無視して0として、初期条件を0としてこういうふうに書いてあると、この I と E との間にはこういう関係がありますよということで、この Z のことをインピダンス関数、当然その逆数は、まあ、アドミッタンス関数だということは先週も言ったと思いますね。まあ、で、これはまあ一般論ですけども、一般論でこういうふうに解くんですけども、具体的にじゃあ例の 6-3 教科書のですね、次のページかな、にわたって例がありますよね。でこれやってみましょう。 例の 6-3-1 というので、まあ第2章でも加藤現象、微分方程式のところでも解いたはずですけども、まずこういう回路、ここにスイッチがあって、ここに直流電源、電圧源 E0 が接続されてる、時刻 t イコール0でスイッチを閉じて、電圧 E0 を引火すると。スイッチを閉じた後に流れる電流はどうなりますかということで、まずこのスイッチを閉じる、時刻 t イコール0でスイッチを閉じるっていう操作も含めて、それは単位ステップ関数で与えられますよね。で、電圧源が E0 ですから、こういうこの先ほどは任意の2の電圧源として与えましたけども、具体的にはこのこういう E0 という直流電圧源で時刻 t イコール0でスイッチを閉じるっていう操作は、こういう関数、時間関数で与えられるってことはいいですよね。あと I0 は0っていうのは分かりますよね。この時刻スイッチを閉じた瞬間に流れる電流は0っていうのは、まあ、これ何度も言いますけども、コイルを流れる、ここにコイルがありますから、コイルを流れる電流は急激に変化できません。だからスイッチを閉じる直前までは電流流れてなかったんだから、スイッチを入れた直後も当然ゼロでしょうということですね。でこれ書いてないですけども、そういうふうに、気がついてもらわないとこの問題解けませんので、そこでですね、まずこれのラプラス変換はまあこうなるっていうのは先週もやりましたね。これのラプラス変換はこれですから、まあ、先ほどの、あと I0 が0ですから、先ほどの、まあ、これ一般式ですけども、ここに入れてやるとですね、これを入れてやると IS はこうなりますよということですね。でこの式を、ラプラス逆変換してやれば、まあ、時間関数としての電流が求まるんで、まあ、これをラプラス変換できる形にしてやると、まあ、この乗数、まず乗数はくくり出しちゃいます。乗数くくり出しちゃって、そうするとですね、S の2乗プラスなんとか S プラスアルファ、 S の2乗プラスアルファ S プラスベータ分の1とか、こういう形に変形できる。でこうなったらですね、もうラプラス変換表が使えるということですね。で教科書の、107ページに表のゴッドにラプラス変換表がある。で どっかにこういうパターンってありますので、まあ、探してみてください。でこれそのものズバリはなかったら加工するんですよね。加工する。で第3回目にやったようないろんなラプラス変換の定理がありますので、
変異定理とかですね、あるいは微分積分をしてですね、使える形に持っていくと。でまあたまたま何が使えるかなということで、まあよく見てみるとですね、このラプラス変換教科書の表の 5-2 のラプラス変換表に32番にこういう関係があるんですね。表の32番見てやるとですね、教科書の108ページですか、107ページですね。108ページですね。108ページの32番に、まあ、こういう関係があるんで、まあ、これが使えそうだということです。で、ここで、まあ、これと見比べてやると、まず K は、これを K と置いてあるんですね。これを K と置いてあれば、これ乗数ですから、これを K をこれと置いて、あとは、アルファをこういうもので、ベータの事情をこう置いてやると。ここで、アルファをこう置いてやると。それから、ベータの事情をこういうふうに置いてやると、まあ、これと一致しますよね。だから、IP は、まあ、このアルファとベータのあたり、ここにアルファとベータありますけども、まあ、そうやって、このラプラス変換表をやれば、もうこれで答えが出ますということですね。で、まあ、ここでもう一応、答えは求まったことになるんですけども、ただここで場合分けした方が、これをちょっと微分方程式を使って解いたときには判別式が出てきて、まあ場合分けしましたよね。だからこれも同じですけども、このサイン、ここにサインベータ t ってなって、ベータはこういうものですけども、このベータが0だったらどう、d が0、これ判別式に相当しますから、ベータが0だったらどうなるか、まあ、サイン振動しませんよね。それからベータが実数であれば、まあ、振動するサインで、ベータがイマジナリだと、もう、虚数だと、つまりこのベータの事情が、負でベータの事情が負だとですね、ここが虚数になるんで、それによってちょっと場合分けする必要がした方が分かりやすいというなんかイメージしやすいということで、まずですね、これ臨界、この場合というのは臨界、微分方程式ついた時使って解いた時に臨界減衰っていうふうに、習いましたよね。でつまりこういう関係、このベータがベータの事情が0であるということですね。ベータの事情が0と、つまりベータが0だったらこれどうなり、まず一番まあ簡単な臨界減衰からやりましょう。これが成り立っているときに、このベータが0なんで、これベータが0だと、これが0で、ベータ分のサインベータ t という形になりますよね、ベータが0だと。そうするとどうなるかというと、このベータ分のサインベータ t って分母も分子も0になっちゃって、この0に近づけた極限は答え求まらないように思いますけども、そんなことはなくて、これ、ロピタルの定理っていうのが、まあ、高校で、でも習ったと思いますけども、この極値を求めるには 分母分子それぞれ微分してやればいいんですよね。そうするとですね、これ t と、これのベータを、この関数のベータを0に近づけた極値は t になりますよっていうことがロピタルの定理から分かるんで、この臨界減衰、この場合はこういうふうに求まる、電流は求まると。で下減衰の場合は、この関係が成り立っている場合にはベータの事情は負になりますよね。ベータの事情は負ということは、サインベータのここがですね、これベータの事情が負ということは、これ虚数なんで、この場合はですね、サインこれ J というのは虚数単位でこうなりますよね。虚数、このサインの括弧の中が虚数であれば、これは双曲線関数に変換できる、こういう関係がありましたよね。だから、ここが虚数の場合は、こういう、ベータの事情が負の場合はこれ下減衰っていうんですけど、オーバーダンピングの場合ですけども、双曲線関数になってこう表されると。で今度この関係が成り立っている場合は振動減衰っていって、この場合はベータの事情が正ですから、まあ、ベータは実数なんで、サインベータ t といって、こういうふうになると。というふうに、
まあ、第2章でもやったと思いますけど、3つに場合分けしてやると、振動的にな、この場合振動的になるか、一番早く定常状態に落ち着くような臨界減衰なのか、それよりも遅く時間かかって定常全体に落ち着く下減衰なのかっていうのが、まあ、求まるということで、まあ、2章でやって、ね、もう少し難しい問題にちょっとチャレンジしていきましょう。まあラプラス変換を使うと どんどんこうできてもいますね。これに慣れるとですね、より難しい問題も解きたくなりますよね。そこで、まあ、教科書の6章の最後に、例の6の3の2というのがあります。これさらにまあ難しくなるんですけども、まあ、これだって解けますよということでですね、ちょっとやりたいと思いますね。まあ、教科書をお持ちの方はどういう問題かは130ページにありますので見てください。例の6の3の2 RLC 直列回路で、時刻 t イコール0にスイッチを閉じて、この制限波の電圧、振幅が EM で各周波数をオメガ1の EM サインオメガ1と因果するという場合ですね。そうするとこの ET の2の関数のラプラスはこういうものですけども、これのラプラス変換はこういう形になるというのがいいですね。サインオメガ T のラプラス変換はこれですから、これがサインオメガ1というのがラプラス変換ですから、でこうなりますよね。でまあここでですね、簡単のために、まあ初期値は0にしましょうと。コンデンサーにはもともと電荷は蓄えられてなくて、I0 も0とすると、で電流の式は、まあ、先ほどの一般式に当てはめてやるとこういう形になりますね。 IS イコールって、これ裏関数ですから、これをラプラス逆変換すると。でこれはちょっと難しく、先ほどとは難しくなって、またいろいろ工夫が必要なんですけど、これそのものズバリがですね、もしものすごく詳しいラプラス変換表が手元にあってですね、これがそのものズバリ出てたとしたらですね、もう答えは簡単に求まるんですけども、残念ながらこの教科書 あのラプラス変換表は結構詳しい方なんですけども、まあ、このも探してみてもこのものズバリはないですね。でこれに近いものが結構ある、この表の5の2、まあ、この辺は慣れというかですね、練習を積むと そういう早く近いものを見つけて、あこれをちょっと変換すると加工すると使えるなっていうのが分かるんですけども、最初はまあ慣れないうちはである。だから練習を積む必要があるんですけども、表の5の2の36番を見てください。36番にですね、が使えるということが分かる、まあ、気がつけばいいんだけど、ただ唯一違うのはここの分子が、36番は分子が1なんだけど、分子に S なんですね。で分子に S をつける、 S をかけるにはどうしたらいいかっていうの、これ前もやったと思いますけど、微分してやれば S がつくんですよね。だから表関数、この表の36には S がついてないけど、これで使えないっていうか、ね、分母はなんとか使えそうですね。分母はかなり近いですよね。この置き換えをやっただけで分母はいいんだけど、残念ながら分子が表の36は1になってる。でも実際には求めたいのはこの S なんで、それは前にもやった時に表関数を微分したらこれ S がつきますよっていうのが微分のラプラス変換の微分でありましたよね。それを使ってやって、あとはこの置き換えをやるだけですね。アルファっていうものを表には、アルファベータガンマでありますけども、その36の表のアルファを置いてやればこうなりますよね。分母はこうなります。 あと係数は係数で、まあ、かけたものでいいし、ただここに分子に S をつけるためにこれ微分してやらないとダメなんで、表の3の2はこういう関係ですけども、まあこれでここの分子に S をつけるために、ここに S をつけるためにこれを微分してやると、と、まあ、これの微分は、まあ、そんな難しくないですね。サインの微分はこれを、まあ、コサインになるだけでし、これはここに T とここに T があるんで部分分数、
まずこれを微分してこれを分けたのと、これをそのままでこちらを微分して、かけたものを足してやればいいんで、まあこういうふうになりますよね。でとにかく微分するとこうなります。まあこれは皆さんの知識で十分、あの微分は高校生でも多分できるでしょう。で、まあ要するにこれで求まったと、これで求まったんですね。で、まあ、これをここをですね、こう y と置いたのかな。したがってこういうふうに置いて、この y は、これが、まあこれをくくっただけですね。くくってやって、この y をこういうものを y と置いてやってですね。そうすると電流はまあこうやって求まりますと。ちょっと複雑な式になりますけども、まあ大した代数演算は使ってませんね。まあラプラス変換表をうまく使いこなすと、もうこうやって答えが求まるという非常に便利なものですね。でもここまでできればもうこれで一応答えは求まったことになります。ここまでできれば電気回路の問題としてはもう99点までは満点上げてもいいと思います。ただこれをもうちょっと見やすい形に、これ項がいくつかあるんで、ここにコサイン、ファイ1とかファイ2とかいくつかあるんで、ここにコサイン、サイン、コサインとありますよね。で普通だったら、まあエンジニアリングのセンスだったら、もうちょっとこれを式を簡単にまとめたいなということで、ここからはもう電気回路の問題じゃなくて数学の問題なんですね。でこれをまとめるには、最終的にこういう2つの関数でファイ1だしとファイ2だしと、ちょっとまたここの関数の方、まあ置き換えをしてますけども、こういうふうにした方がすっきりするでしょうと。でもまあ電気回路的には、電気回路の問題としてはここまでできれば、この加藤現象の問題としてはできるんで、まあ、ここまで導き出せれば、まあ、満点に近い定期試験とかなんかではもうつけてもいいと思います。でここからもうちょっとこれを見てですね、まとめたいなという人が、これは数学の問題なんで、それができればこういうふうにできれば、ここは数学的なセンスでですね、問題としてこういうふうに、置き換えしてやるとさらにいいですね。で最終的にですね、まあこういう形にすると項が2つだけだから、それもサインだけだから、見やすいですね。でここで分かるところには、2つの周波数で振動してますよと。サインオメガ1、オメガ 1t っていう振動と、こっちにサインベータと2つの振動があるわけですね。こっちは零振周波数ですよね。でこちらはこちらのベータは RLC の RLC 回路の、振動なんですよね。これ見てやると、このオメガ1っていうのは零振ですよね。外から強制的にサインオメガ t で零振してますよね。その振動と、こちらは回路自体の零振ですね。2つの振動があります。まあそういうのがこういうふうにしてやると、こういうふうに、式を変形してやると見えてくるというので、まあこの方が本当は、ここまで導けてもらった方が本当はいいです。でこの式をですね、ちょっと解釈、どういうふうに A で書いてみますと、まず先ほど言いましたように、この第1項はですね、振動数オメガ1、これは外から電圧源でオメガ1で零振することによってこういうふうに振動しているもん。でこちら側はその回路自体のレスポンスですね、応答時点で。これは振動してませんけども、まあ、ずっとこれもっと回路のサインで振動するとしたら、もっと緩やかなオーダーでの振動ですよね。その2つが重なって見えてきます。こちらの方は過渡光、自由振動って言ってますね。このベータの周波数、この周波数が違いますね。こちらは零振にまつわるもので、こちらは外からの零振とは一切関係なくて、自分自身の振動周波数で振動するというものですね。でですね、ちょっとですね、これも、ティーナ、スパイスシミュレーターを使ってですね、この例題6の3の2を回路シミュレーターで作ってありますので、解いてみましょうね。皆さん、ティーナ使ってますかね。こ
このカイロス、ティーナじゃなくてもいいですけども、LT スパイスでもいいですけども。それで、今の回路をですね、こういうふうに、これサインですよ。これ、ここに、サイン波で、レーシンしてますので、まあ周波数とかなんかもこれ全部、これで指定してますけども、これサインで指定して、この RLC という直列回路で、ここの電流、AM1 で読みましょうということで、で、解析をする、過渡解析をすると、もう一発で答えが、まあ、時間は0から500マイクロセックまで。というと、まあ、こういうふうに出てきますね。こういうふうにですね。もうちょっと長い時間まで取るとどうなるかな。解析で、500、もう10倍長い時間にしてみましょうね。まあ、これは振動し、こう、レーシンによる振動だけでずっとあとはもう定常状態になっちゃいますね。定常状態に落ち着いちゃう。ということで、まあ、いろいろ皆さんこのパラメータを変えてみて、ここは例えば10にしたらどうなるかなとかですね、ここを10にしたら、ここを10にしたら変わらない、ここを10にしたらどうなるかなとかですね、ここを110マイクロにしたら、そういうの自由にできますので、まあ、こういうシミュレーションを使って、スパイスを使って、学習すると理解が深まりますよということで。ということでですね、ここで一応もう、6章のところは、本文は終わりなんで、あとはですね、いろいろ練習問題、6章の終わりにも練習問題がありますし、まず2章のですね、2章はラプラス変換じゃなくて、これ、加藤現象を使って解く問、章、課題の章でしたけども、この2章の問題はですね、ラプラス変換を使って解いてあっていいわけで、第2章にいろいろいい問題がありますので、それをこれからちょっと時間のある限り許す限り解いてみましょうと。で、教科書の第2章に皆さんこれやってみてくださいね。さっき言ったように提出してもらいますので、去年の学生さんにもこの2章と6章の問題をですね、ラプラス変換を使って解いてもらうと。特に課題はもうそれしか与えてません。毎回レポート出すのではなくて、もうそのこのセメスターの間に2章と6章を、まあ、各自の記載上で解いてもらって、で、まあ、ちゃんとやった人はこの1冊の大学ノート1冊に出してくれる人もいるし、レポート用紙数枚程度にちょこちょこっといい加減にもう慌てて解いて出しただけっていう人もいるし、まあ、それはそれでちゃんと厳格に授業点をつけますけども、ちゃんと出してくれた人にはもちろん授業点としては満点を出しますけども、でもちろん授業点なんで、定期試験はできるんであれば定期試験をメインに評価しますけども、授業点分として、まあ、20点なり30点なりあるわけですけども、出席とか授業点、まあ、今年はちょっとそれがどうなるか分かりませんよということで、場合によっては授業点が全てかもしれませんので、その問題を解いて出して、しっかり解いて出してくださいというふうにお願いしてきますね。で、まあ、あらかじめですね、後になって慌ててちょこちょこっと 2,3 問解いて出すようなことがないようにですね。でですね、まあ、第2章の問題をやっていきたいと思います。まず第2章の章末問題の 2-2 に、まあ、教科書45ページにですね、章末問題があるんですけども、 2-2 をこれちょっと図を ここには図を書いてないんですけども、教科書には、まあ、抵抗 R とコイル L あるいはコンデンサー C に、こういう E の T イコールエクスポネンシャルカッコラージ T 分のマイナス T というような電圧を引火して、で、流れる、その時に流れる電流を求めようというものですけども、これですね、ここに書いてあるように章末の回答には、教科書の回答は誤ってますね。なんかその誤ったのも簡単に5色程度じゃなくてですね、全然違うんですよね。で、おそらくこれ多分木橋先生学生さんに解かせたんじゃないかなと思って、ちょっと
自分でちゃんと解かれてないんじゃないかなというふうには思ってますけども、その明らかな間違いがありますので、ちょっと皆さんこれ解いた人はですね、おかしいおかしいと思われないように解説していきたいと思います。でですね、まずこのヘイロ方程式、この RC に流れる電流どうなりますかと、第2章の問題ですよ。第2章の 2.2 の問題で RC 直列回路に流れる問題を解くと。で、冷振はこういう冷振ですね、時定数ラージ T でですね、指数関数的に、まあ、直流電圧源をバンと加えるんですけども、ただそれが一定の電圧じゃなくて時間とともにラージ T っていう時定数でこう指数関数的に減衰していくような電圧を、この電圧源としてはそういう電圧を加えたときに、この回路に流れる電流はどうなりますかっていう問題ですよね。で、まあ、その答えが間違ってるんでちょっと解説していきますと、まずこの回路方程式はこうですね、まあいいと思いますね皆さん。で、両辺をラプラス変換すると例によって、でこれのラプラス変換はまあこうなるのはいいですよね、ラプラス。で、右辺のラプラス変換はこれの初期条件も含めて、ここに点がついてますからここにプラスなんだということですね。それも含めて、こうなりますね。で、これを IS について解くと、これを IS について解くと、まあ難しくも何ともなくて、代数的にこう解けてこうなりますと。で、これをラプラス逆変換するんですけど、これここでですね、この CR っていうのはまあ時定数の意味で、前も出てきましたけど、CR 時定数、RC 直列回路の場合はこの C と R かけたものがなんかその回路の時定数になるんで、これをタウと置きますね。これも時定数ですけど、これは外から加えた冷振の時定数ラージ T。で、こちらは回路自身が、自分自身がの回路のレスポンスとしての時定数で、2つの時定数がここにあるんですけども、そしてですね、これを解いてあると。で、ラプラス変換表にですね、まあ、これはこういう形に持っていけるんで、これは部分分数に展開してやるとこういう形になるんで、これだと S プラス、これそのものは表の18と表の式の、あのラプラス変換表のですね、表の5のですね、式18と式4を見れば、これが式18かな、こちらが式4で、もう簡単に答えが求まって、これにそっくりなのが18にあるし、これにそっくりなのが式4なんで、置き換えだけで、単に置き換えだけでできて、こういうふうに求まりますと。これで、ですから正末の模範解答と違いますよね。で、ここには2つの時定数があって、このラージ T っていうのは電源の減衰の時定数と、それからこの T は回路自体の時定数ですね。まあ、それによってレスポンスが決まりますよと。で、もう一つ、こちらも答え間違ってますので、この RL の場合はどうなるかと。で、RL の場合、まあ、冷振は同じですけども、まあ、RL の場合はこういうふうになって、で、両辺をラプラス変換するとこうなりますね。I0 はまあ初期値です。これを IS について、これを IS イコールっていうふうについて解くと、まあこうなりますね。で、こういう形に、まあ部分分数に S プラスアルファ、 S プラスベータ分のなんとかとかっていう形に持って、これ S プラス A 分の1、まあそういう形に持っていくとラプラス変換に持ち込めるんで。で、この RL の場合、RL 直列回路の場合、これが時定数ですね。RL 直列回路の場合、R 分の L が時定数なんで、これをタウと置いてやると、まあこういう形になるんで、で、これを、ラプラス逆変換すると、表の5の2の、17番と式4を使って、まあ先ほどと同じですかね、先ほどの関係を使って、解いてやると、こうやって求まるということですね。だからまあラプラス変換表を使えば、まあわけなくこういう答えが求まるということですね。次、6の6、まだ時間あるかな。ですね、まだ30分ですから、まあ、たっぷり時間ありますね。6の6もやってみましょう。
今度6の6の6ですね。あれ、これさっきのやつかな。さっきですね。どこまで行ったんだっけ。ここですね。今度6章の章末問題やってみましょう。まあ、2章にもまだ他にもたくさんあるんで、まあ、どんどんその続きも解いてもらいたいですけども、6章の章末の問題として、6の6、これちょっと図は書いてないですけど、教科書のですね、図の6の P の1という回路を見てくださいと、その回路において図の6の1の6の P の1の回路においてスイッチ S を閉じる以前におけるコンデンサー C1 および C2 の電圧がそれぞれ V1 および V2 であったとすると、ちょっとこれここのスライドにはこの6の P6P の1の回路を書いてます。教科書にあるんで、教科書の132ページの方を皆さん見てください。その回路においてスイッチ S を閉じる以前におけるコンデンサー C1 および C2 の電圧がそれぞれV1 および V2 であったとすると、ここで S を閉じたとき回路に流れる電流 IT、 それから C1 および C2 の電圧 VC1T および VC2 の変化を示せと、また S を閉じる前後において C1 および C2 に蓄えられている電荷の量を比べ、本文0612に説明した電荷量不良の不変の率とどのような関係にあるかを述べようということですけども、まあ、このまず電流と電圧をちょっと求めてみますね。で、これをスイッチを閉じた後の、スイッチを閉じた後の平路方程式っていうのはこうなるっていうのは、まあいいですよね。それはもう、このセメスターの課題じゃなくて、電気回路基礎で習ったはずですので、そこでですね、ラプラス変換は、これのラプラス変換はこうなりますと。これのラプラス変換はこうなり、これが初期値ですからね。 V1、V2 が初期値なんで、この初期値も含めてこれに対する、この積分に対する初期、積分この乗数がこれで、この積分に対するがこれですよね。初期値も含めて、変換するってやるとこうなる。でこれを IS について、まず IS を求めたいんで IS について解くとこういうふうに求まると。これもラプラス逆変換は簡単ですよね。これ、まあ、ごちゃごちゃしてますけど、S プラス A 分の1という、まあ、これを前にくくり出せば、S プラス A 分の1という関係になるんで、まあ、これは乗数で、前に乗数ですよね。S プラス A 分の1、E マイナス AT という形になるだけなんで、まあ、すぐ求まるということですね。であと、キャパシタのコンデンサの電圧 VC1 は、この V プラス、V1 というのは、V1 というのは、V、キャパシタの電圧を求めたいんですよね。で、VC2 の変化をします。で、これはですね、初期、もうこれ、初期値がこれですよね。で、流れる電流が、IT が流れるんで、時間ともに IT が流れるんで、まあその分これ回路の方向から言うと流れで出る方向ですよね。もともとこの電圧でした、このコンデンサーには初期値は。でそれが時間とともに0から T まで時間を経つと、これだけの電流が流れるんで、流れ出るんで、まあこういう式ですよね。でこれはもう時間領域でラプラス変換するまでじゃなくて、この関係が求まってるんで、これもすぐ求まりますと。VC2 は逆にこの流れ込むんで、これが初期値ですよね。それにこの流れ込んでくるんで、この電流が流れ込んでくるんで、まあこういう電圧と電流も変化するということが分かります。まあこういうふうに解けます。で、次ですね、6の7をやってみましょうね。章末問題の6の7は、今度この図はやっぱり教科書を見てください。図の6の P の2に示す回路においてスイッチ S を閉じる前にはコンデンサー C1 の電圧が V1 であったと。でコンデンサー C2 には電荷がなかったものとすると、
S を閉じたとき抵抗 R に流れる、電流、IRT を電流流れ電流 IRT を求めようと。また電荷量不変の理はどのように適用されるかということで、まずですね、スイッチを閉じた瞬間これどうなるかというとですね、C2 はには電荷がなかったんですね。で C1 はコンデンサ C1 には電圧 V1 なんで、まあ充電されている状態で、コンデンサ C2 は空っぽの状態ですね。でスイッチを閉じるとですね、これ一瞬に C1 から C2 にですね、無限大の速さで、これあの無限大の電流が流れて2つの電位差がイコールになるという、おそらくこれ実際に作るとスイッチ壊れますね。無限大の電流流れるんで、まああくまでこれ思考実験、頭の中の実験なんで、こういう回路があるんで、これ実際のエンジニアがですね、こういうセンスで作るとですね、これ作るとですね、まずありえないっていうか、このスイッチ壊れますよね。そういうことがまあパッと分かるようになると、まあ経験的に分かるようになるといいんです。こんな回路を実際作っちゃダメですよね。 C1 が充電されている状態で C2 が空っぽの状態でこのスイッチを閉じると瞬間的に大電流が流れて2つの電位差がイコールになるように電流流れるんで、まあ実際にはこの導線に抵抗があるとか無限大の電流は流れないんですけども、まあロジカルに考えると、このスイッチを閉じた瞬間に無限大の電流が流れて、キャパシタ C2 が瞬間的に充電され、キャパシタ C1 とキャパシタ C2 の電圧が等しくなるということですね。その時にスイッチを閉じる前後では電荷量は不変なんで、もともとスイッチを閉じる前は開いている状態では C1 だけに電荷があって C2 は空っぽでした。でスイッチ閉じた後は両方に電荷が分配されるですけど、されますけども、その電荷量はスイッチを閉じる前と閉じる後ではその電荷量の和は一定ですよということ。これが電荷量不変の理ですよね。でその後両キャパシタにはスイッチを閉じた後はですね、2つのコンデンサーはもう1個だと、1個と見なしてもいいですね。C1 プラス C2 っていうキャパシタと見なしてもいい。もう一つのもんだと並列になってるんで、そう見なして、そこがそれが R を通して放電されるという、まあこれ一時あった、もう最初にそれを読み解けばですね、そういうことを読み解けばですね、こんな問題はもう暗算でできちゃうんですね。でまずもともとこれが C、 これもC1 に蓄えられた電荷、 C2 は空っぽですけど、もともとこれに C1 に蓄えられてた電荷がこれでしたよね。でスイッチを閉じた後にコンデンサの容量はこの和になりますから、電圧はこうですよね。電圧はこうなりますと。電荷量は閉じた後も前も不変ですから同じ値は変わらない。でコンデンサの容量はこの和になると。であとはこれこの C1 プラス C2 という並列キャパシタとこの R からなる CR 直列回路で流れる電流なんで、まあそれ簡単ですよね。でこういうふうに、まあラプラス変換使うまでもなくて、ここではラプラス変換使ってなくて、もうすぐ求まりますと。まあラプラス変換の章なんですけども、ラプラス変換は使ってません。まあそういうふうにちょっと頭の中で考えてもらって、そういうことがまあ分かればですね、理解できると思います。これラプラス変換の特徴だけど、ラプラス変換使うまでもない問題でした。そこでですね、次にね、6の8やりましょうね。まだ時間はありますね。今日どのぐらい結構あるんで、この結構たくさん練習問題が準備してあるんで、少し演習を解かないとやっぱり頭に入らないんで、少しやりたいと思いますね。ですね、今度6の7か。今6の7、今度6の8ですね。で6の8はですね、どういう問題かというと、教科書に図の6の P の3っていうのがありますね。図の6の P の3、図の6の P
キーの3で、まあ、各スイッチがいくつかついてますけども場合分け1、2、3とスイッチがあるんですけど、まあ、こんな一つ一つ考えればいいんで、スイッチをいちいち切り替えたこんな図考えずに、まずですね、1の側に入れた場合ですね、スイッチを1の側に入れた場合、それから B は A は1の側に入れた場合っていうのは直流電、これが1の問題、 A の問題はスイッチ1の側に入れた場合、スイッチはもうこんな取り外してですね、もう1番だけ考えますね、括弧、丸1番だけ考えるとこういう回路ですよね。で A の倍回路はこうなって、ここで時刻スイッチを入れますよと、直流で、これここには直流電圧源で、時刻 t イコール0でスイッチを入れますと。で簡単のために R1 と RL はイコールとだと言ってるんで、まあこれを R と置きましょう。いちいちこの問題もこれイコールだったらそんな区別しなくたって最初から R にしててくれればいいもんを、図にはこう区別して書いてあって、で問題はそれイコールにしますよなんてこと書いてあるんで、ちょっと不親切ですけど、最初からどっちも R にしてってくれれば話は紛らわしくないんで、そんなところでね、混乱を起こすような表記にしなくたっていいと思います。問題にしなくたっていいと思いますけど、定常状態ではキャパシタ C は完全に、定常状態ではまずこれ定常状態でどうなるかっていうのを求めてくださいっていうことですね。定常状態と過渡回を求めようっていうか、定常電流と過渡電流を求めようということですね。で定常電流はこれスイッチ入れてポンと どうなるかというと、定常電流ではですね、これは充電された状態ですね。十分時間が経つとここに充電されます。完全に充電すると、充電されるとこれもう流れないですよね。定常スイッチを閉じて十分時間が経って定常状態になるということは、このキャパシタはもう充電された状態で、ここに電荷が蓄えられてある電圧になると、ある電圧になるともうここ電流流れなくなるんで、回路としてはもうこれだけですよ ね、 これね、電圧流れないっていうことはもうここを切り離しても解放してもこれ外しても同じことなんで、流れる電流はこう流れるだけなんで、定常電流としては この R1 と RL の直列回路に、まあ、2R ですけども、そこに E0 という電圧が加わって、これが定常状態ですね。定常状態はそういうふうに考えればもうすぐ求まるということで、これじゃあ過渡回ですね、過渡回スイッチ入れた時にどうなりますかという過渡状態、過渡回に対してはですね、こういう式が成り立つ。まずですね、いろいろ立て方ありますけど、回路方程式の立て方ありますけど、こう立ててこう立ててもいいし、あるいはこう立ててこう立ててもいいし、こう立ててこう立ててもいいですよね。2つ式がいるってことは、こういう回路と平路とこういう平路と考えてもいいし、こういう平路とこういう平路でもいいし、いろいろあるんですけど、このというのは2つ立てられる平路が、独立した平路が2つありますよね。でここに流れる電流を I1 と I2 とすると、I1 と I2 とすると、まずこの式はですね、これでこっちの方が簡単そうですね。これは簡単そうですね。全部R ですから、全部抵抗を通る方が簡単に書けますよね。でまずこの E0、ここでの電圧は、ここでの電圧効果、この R1 での電圧効果は、R1 にはですね、キルヒホフの第一法則で、この2つの電流が合流して流れるんで、I1 プラス I2 が R1 に流れると。これ第一法則。で、あとは、ここに流れる、ここでの電圧効果は、R1 に I2 の電流が流れてるんで、ここでの電圧効果。ですから、ここでの電圧効果と、ここでの電圧効果がこれとバランスしてますよっていうことで、この方です。それからもう一つ、まあ、こう立ててもいいですけども、これはちょっと、これよりかこっちの方が簡単そうなんで、で、C にこの I1 が電流流れると、この向きにこういう電圧効果がある。で、I2 が流れると、この向きにこういう電圧、RI2 っていう電圧効果があるんで、こういう式が成り立ちますね。この2つの式の連立で解けるという問題です。まあ、ここまでできれば、まずは30点ぐらいかな。これ別にラプラス変換の問題じゃないんで、ここまでできたところで、これ、電気回路学基礎の問題なんですね。ここまでできたところでは、キルヒョフの第二法則をどう適用できる、平路方程式をどう立てられるかっていうので、まあそこまでできたところで、この本セメスターの、なんていうかな、課題とは言えません。これ、電気回路学基礎がちゃんとでマスターしてますね。ここまでできれば電気回路学基礎をちゃんと習得しましたねっていうことが言えると思います。
でここまでできたところではまあ30点ぐらいかな。でそこからですね、このしょ、今セメスターの話として加藤現象の問題としてはこれをまず解かないとダメなんでラプラス変換しますと。で、まあ、これのラプラス変換がこうなって、でこれのラプラス変換がこうなると、まあ、この辺がで、ここからは、このセメスターの問題ですよね。で立てられて、あと I2 にして解くと、 I2 イコールに対して解くと、まあ、こうなりますね。でそこまではいいですね。この式を I1 と I2 とあるんですけども、2つ独立な式があるんで、まあ、I1 イコール I2 イコールっていう求まりで、まず I2 イコールにして解くとこうなって、このラプラス逆変換はこれも簡単ですね。 S カッコ S プラス A 分の1っていうのも、まあ、表を見てもいいし、前も多分出てきたと思いますけども、これのラプラス変換は、まあ、こういう形になりますね。まあ、これ部分分数に分ければいいですね。 S 分の1っていうのと、この S 分の1の部分分数に展開してやると、まあ、こう求まります。まあ、表にもありますけどね、ラプラス変換表にもある。でこれって I2 が求まるんで、これで加藤解は右辺の第2項、これ定常ですね。これ定常電流ですね。先ほど求めた定常電流はすぐどうでしたっけね。あれ、定常電流はこれ定常電流ですね。定常電流はすぐ求まって、これが第1項が定常電流で、この第2項の方が加藤電流ですよということで求まります。じゃあ次 B のケースは今度、時刻 t イコール0で、まあ、先ほどは直流電源でしたけど、直流電源じゃなくてあらかじめ充電された Q0 というチャージがこの向きに充電された C0 というキャパシタンスを t イコール0で、くっつけると、回路を閉じるという時で、まあ、簡単のためにこれもちろんこう R と置いて、でこの C とこの C と C0 もイコールにしてあるんですよね、問題はですね。だから最初からこれそう区別しなくて最初から C としておいてくれればより親切なんですけども、でで定常電流はキャパシタ C0 に蓄えて電解は十分時間が経つとですね、こう定常状態っていうのはキャパシタ C0 に蓄えられて電解は完全に放電されて、まあ、最初これに C に蓄えられるんでしょうね。 でもここに抵抗あるんで十分時間が経つと、まあ、最初はこの C を充電します。でもこの C もこれもこれもですね、こちらに流れてですね、ここに抵抗あるんで、まず、こちらにずっとここで流れるとこれジュール熱になって、ここで消費されちゃいますね。そうするとここの電圧ゼロになる。ここがゼロになったら今度これもですねこう流れてですね、こちらもゼロになるんで、最終的にですね、キャパシタ C0 に蓄えられた電流は全部この R に、で放電されちゃいます。ここでジュール熱に変換されてます。ですから、電流は流れないと。定常電流 I2 はゼロに、最終的にもうゼロになっちゃう。ということが、まあ、お分かりいただけると思います。まあ、これ何もラプラス変換じゃなくて、頭の中で考察してるだけですよね。だからそういう、なんていうかな、まあ、定常状態でどうなるかっていうのはですね、そういうセンスでちょっと考えられるようになってもらいたいなっていうことですね。ここにもともと蓄えられてるんですけど、これスイッチ閉じるとこの電荷がこっちに移るでしょうと、ここに移りますよね、この抵抗を介して。でこの電圧がここは抵抗あるんで瞬間的にはイコールになりません。でもこの電荷がこっちに移るでしょうと。でもこの電荷はですね、ここに抵抗があるんで十分時間が経てばここでジュール熱に変換されていずれはなくなっちゃう。ここがいずれなくなっちゃうとここ電圧ゼロですから、これもまたこれで、それをどんどん繰り返すんで十分時間が経ったらこの電流もこの電流もゼロになって、ここ電荷は空っぽになっちゃいます。電荷は空っぽになり、これここで熱に変換されるってことですね。で定常電流はとにかく I1 も I2 もゼロと。今度加藤電流はどうなるかということですね。で加藤患者室は先ほどと同じように、まあ、この式が立てられますね。こういう式とそれからこういうループから、このループに対してキルヒョフの第二法則を使って、でこのラプラス変換はですね、
まあ、こうとこうなって、これを I2 に対して解くだけですね。 I2 に対して解くとこういう式になります。さっきよりもちょっとめんどくさいですよね。で、これ小の5の2の14の関係を使って変異定理を使って加工すると、ですね、小の5の2の14に、小の5の14に近いものがあるんですけども、S の次乗プラス A 次乗分の S というのと、小の5の2は小の5の2の14は分母が S の次乗マイナス A 次乗、分子が S ですよね。だから少し加工してやってですね、変異定理を使ってこういうふうにしてやると、これが裏関数、あ、表関数はこうなりますよね。この変異定理使って S-B っていうんだと、表関数に E の BT がかかるだけですよね。で、そうするとこうなりますよね。で、これまだちょっとこれと違いますよね。これがなければもうそれでいいんですけども。で、さらにですね、この13番に使ってやるとまた近いのがあって、こういうものがあるんで、これのラプラス変換を使ってやるとこうなります。これちょっと私計算間違いしてて、去年のスライドにはこれ間違って書いちゃってるんですよね。ここが S になってるんで、ちょっと今年正しました。去年のスライド、去年も同じ講義、もちろん講義やってますけども、間違った答えを書いちゃってますんで、ここはこうならないとダメですね。で、こういうふうに2つの関係があるんで、これを使ってやると、これのラプラス逆変換というのはこういうふうになりますよね。こういう形になるんで、そこで置き換えをやる、 B をこういうもんだと、で B マイナス、こういう置き換えをやる、この B マイナス A 字をこういうふうに置いてやって、こう置いてやると、I2 のラプラス逆変換よりこの表関数 I2 はこうやって求まると。これが I2 の加藤だから、定常電流は0だったけども、これこの項とこの項が加藤項としてですね、出てきますね。まあ、これをもうちょっとすっきりまとめてもいいですけど、まあ一応ここまでできればラプラス変換このを解いたことになりますので、まあこれでいいでしょう。で、あと C、 最後に残った C はですね、今度はですね、なんだっけ、ここは交流電圧源なんとかな、交流電圧源をで冷信する場合、回路はこうなると。これちょっと難しそうだなというふうには思うんですけど、これ交流電圧源だったら、これ定常回はこれ交流回路ですね。ここにサインとかコサインという正弦波電、サインオメガ t っていうのがあって、でこの CRR の CRL の並列、直並列回路ですね、直並列回路に流れる電流を求めようっていうのは、これはこれも電気回路が基礎ですかね。1じゃないと思う、基礎で習ったと思いますけども、これ定常回ですよね。で、こうやって求まります。定常回はそうなんで、加藤回はラプラス変換をして使っておくんですけど、やっぱりこの EM は振幅が EM で、この ET は振幅が EM で、サインオメガ T ですから、ラプラス変換するとこうなりますよということですね。で、電流 I2 のラプラス変換は、この I2 のラプラス変換はまあこうなりますね。こういう形になるんで、これを小の5の27式、27の関係を用いて、まあこれを置き換えをやってやればいいんで、置き換えをやっておくと、まあこれのラプラス変換というのはこうなりますね。したがって電流 I2 のラプラス変換はこうやって求まるということで、まあそうやって先ほどこれが定常回、これでしたよね。先ほど定常回はで、こちらの方が加藤回と、第1項が加藤回ということになりますね。ということでですね、もう時間1時間ですか、1時間あともうスライド2枚だけだから
時間ありますね。ちょうど1時間経ったところです。あと最後の問題をやりましょうね。これで今日は終わりにしたいと思います。もう一つですね、やはり小末問題の 6-11 はどういう問題かというと、図の 6P5 に示す回路において、スイッチ S を開く以前は定常状態にあったとすると、 S を開いたときに流れる電流を求め実施せよと、まあこれはこうスイッチを開くんですね。ちょっとこのスライドには図書いてませんけども、最初は閉じてると、 t イコール負の時刻では閉じてて、時刻 t イコール0でスイッチを開くと。そうするとですね、これスイッチを開く瞬間は、まあ、定常状態、スイッチを開く前直前のですね、定常状態での電流の初期値 I0 はこれはすぐ求まりますよね。 L がありますけども、L を流れる電流はもう一定になっていると、まあ、L はない、定常状態ですから L はないものとみなしてもいいと。そうすると、R と E の回路だけになっちゃいますので、まあ、定常状態での電流は R 分の E ですね。スイッチを開く前に定常状態であったんであれば、もう流れる電流は定常状態で一定ですから、で、その場合 L はもうないものと、まあ、単なる導線でつながれているものと、ないものっていうか取り外すっていうわけじゃなくてショートしているのと同じなん でこうなりますよね。そう考えてます。それでこれも初期値はすぐ求まって、そこでスイッチを閉じた後では、ここはまあ微分方程式の回路方程式を立てて、スイッチを閉じるとですね、もう L2 は閉じた直後ではですね、こういう閉路方程式が成り立つ。スイッチを開くんですね。ごめんなさい。開くとですね、L1 と R と L2 が直列になっている。L1、R、L が電圧源 E と直列になっているので、まあ、コイル閉路方程式が成り立つということで、コイル L の初期電流がこういうふうに、まあ、ここでコイル L に流れる初期電流が。で、コイル L2 は、L2 はですね、初期電流が0であると。これスイッチを閉じた、スイッチを閉じてるっていうことは、これも、スイッチを閉じてる定常状態では L2 には流れませんよね。なぜかというと、そのスイッチ、それに平行に入ってるスイッチが回路を閉じてるんで、わざわざ L2 を流れずに、すべての電流はスイッチを閉じてるときには、もうすべての電流は S を流れてるんですよね。これ、なんていうかな、スイッチを閉じ、時刻 t イコール0でスイッチを開くんですね。で、そのスイッチを開く直前までは、スイッチを閉じてるときには L2 と S がパラレルに入ってますよね、並列に。ということはこれ L2 の両端の電圧は0なんですよ。0っていうことは、もうここには流れてますけど、電流流れてますけども、わざわざ L2 を流れずに、みんなすべての電流は S、閉じた回路 S を流れてますから、L2 の電流は0だっていうことをちょっと気がついてもらわないとダメですよね。で、そうするとですね、まあ、L2 の初期値は0と。で、一方 L1 の方にはこの回路に流れてる電流、これが初期値ですね。これが L1 の初期値ですと。で、それが分かれば、あとはまあそれが分かれば、この回路はもう解けまして。まあ、ラプラス変換使ってこの初期値 I0 の初期値を入れて、で L2 は0、 L2 に流れてる電流は0なんで、そちらの初期値は考える必要なくて、で IS について解くと、まあ、こういう式になりますかね。そこでしたがって I1 はあとラプラス逆変換をしてやると、まあ、こうやって求まるということですね。でこれを図に書くとですね、こうなりますね。スイッチを開く前は一定の電流 R 分の E が流れてました。でスイッチを開いた瞬間に電流がバーンとここに変化して、であとはずっとこうなって、で一定の電流に定常状態になると、まあ、こういう変化をする
ということが分かると思いますね。でスイッチを入れる前後での作動時速を比較してみると、まあ、ビフォーアフターを比較してみると、まあ、こうなって、不変の理が成り立ちますよと、スイッチを開く前後での時速ですね、まあ不変だということが成り立ちますということが分かると思います。ということでですね、これで今日のあれは終わりですけども、まあこういうふうにですね、ちょっと今日はいくつか練習問題を私が正月の練習問題を解説しましたけども、これ以外にもさっき言いましたように、これ以外にも2章6章にいろいろ問題があるんで、加藤現象を使って数学的に解いて、微分方程式を使って数学的に解いてもいいですし、まあ、ラプラス変換を使ってこのエンジニアリング的に解いてもいい、どちらかできればいいんですね。手元にまあこういうラプラス変換表があれば絶対ラプラス変換の方が便利なんで、まあ、そういうラプラス変換を使ってこのラプラス変換を使って解くにもこの表をどういうふうに応用するかっていう、まあ、それは練習を積まないとその表の使い方がですね身につかないんで、やっぱり自分でいろいろ問題を解いてみてですね、そういうのを身につけてもらう必要があるんです。一方微分方程式を解くには数学的な知識が必要なんで、さらに難しいと思うんですけども、まあいずれかの方法でとにかくこういう加藤現象の回路の問題を扱えるようにしてください。で加えてスパイス TNA とか LT スパイスのようなツールをまあ、非常に有用ですから、これからどんどん使いこなしてですね、いろんな問題を扱えるようにしていってください。ということで最初に言いましたけれども、ちょっと定期試験が今今年はどうなるか分かりません。なるべく今7月の終わりですから、まあ緊急事態宣言も解除されてですね、まあ皆さん出てこれるような状態になったとしたらですね、広い会議室大講義室とかなんかでですね席を空けてですね、あるいは教室を3つか4つに分けてですね、まあ3つぐらいに分けて広い間隔を置いて定期試験やることになるかもしれません。全クラス共通の問題で昨年度と同様に十分安全に配慮してやることになるかもしれませんし、まあ学校の大学の方針とか政府の方針でその時期でも自宅待機を続けなさいっていうことになればそれも無理なんで、まあオンラインで定期試験をやるというのもなくはないですけども、ちょっとそれも無理だと思うんで、まあ平事業点っていうかその事業点で評価するしかない。その場合はレポートを出してもらいますので、今からやっといてくださいというのは、まあ去年もその課題を出しましたけども、この教科書でいいで何でもいいですよ。別にこの教科書になかったら自分でそういう演習問題の、参考書なんかを見つけてきてその問題を解いて提出してもらってもいいです。とにかく自分の力で各自解いてですね、なるべくたくさんの問題を解いて提出してもらってください。それはもうまとめてセメスターの最後ぐらいにですね、7月の頭か中ぐらいにですね、まあ、出てこれないんだったら郵送してもらえばいいです。ノート1冊とかですね、郵送してもらえばいいし、あるいは全部電子ファイルで、スマホで写真撮って電子ファイルにして送ってもらってもいいですし、あるいはこのパワーポイントのスライドのようにこうやって全部私のスライドのように全部電子、これ作るの大変なんですよね、式の入力とかなんか皆さんやってもらえるとは分かりますけど、こういうきれいなスライドを作るだけでもでものすごく手間暇かけてて、まあ今までの何年かの蓄積でできてますから、これ1年で作るなんてとても無理ですね。だからそれは大変だと思うんで、まあ皆さんお任せしますけども、とにかく自分でなるべくたくさんの問題をやってですね、この解き方を身につけてくださいということですね。お願いです。はい、じゃあ今日はこれで終わりにしたいと思います。お疲れ様でした。